電話みたいな感じになってて、はい、まあ、そのアプリの中では、うん、で、まあ、不特定多数のやつと電話ができると、うん、ちょっと言ってみます、はい、あ、出ました、出ましたね、16歳、あ、16歳ですか、どこ、どちらにお住まいですか、愛知、こんにちは、もしもし、あ、もしもし、斉藤さんですか、え、高校生、はい、あ、高校生、こんにちは、え、どこの方ですか、埼玉、埼玉県、18、やっぱね、なんか怖い人には気をつけてみたいなの結構言われたんですけど、ああ、そうなんですか、確かにさっき出た男の子たちも最初は怖かったですからね、いやそういうのからなんか出会い系に引っ張るやつとかいるかもしれないですね、なんかそういうのがおるんかもしれない、はいはい、やってまいりました、やってまいりました、というわけで、どんな企画を今回はね、はいはい、はい、このタブレットを使って、そうですね、見ますかね、この斉藤さんってやつですけど、ちょっとこれをね、ちょっとやってみたいなと思って、はい、で、まあ、なんでもその電話みたいな感じになってて、はい、まあ、そのアプリの中では、うん、で、まあ、不特定多数のやつと電話ができると、はい、ですよ、例えば、はい、そういう電話ボタンみたいなのを押したら、うん、その全国にいるその斉藤さんアプリを使ってる、はいはいはい、今開いてる人とランダムで繋ぐことができて会話ができるという、あー、そういうことなんですか、そうなんですよね、あ、そうですね、大体高校生とか中心に流行ってるっていうことなんで、はい、じゃあ押してみましょうか、はい、はい、ですね、はい、一応斉藤さん登録しました、はい、はいはい、そうですね、でちょっとねやっていきたいと思うんですけど、ね、斉藤さんと話すいいところありますね、ちょっと押してみますかね、これ押してみましょうか、はい、おっ、もう早速、こんにちは、あ、違う、これ、あ、切られた、男だからってことですか、ね、そうですね、次行ってみましょうか、次行ってみます、はい、お、こんにちは、あ、お、出ました、出ましたね、何歳ですか、16歳、あ、16歳ですか、あ、すみません、高校生、はい、僕たち結構やってるんですか、斉藤さんは、どこ、どちらにお住まいですか、愛知県、愛知県、名古屋とかの方ですか、はい、僕たちはあの岡山ですね、岡山わかるかな、わかります、岡山って、はい、あ、わかります、まあ、そう、桃太郎とか、あのね、そうですね、きびだんごとかいうとこなんで、はい、こんにちは、もしもし、あ、もしもし、斉藤さんですか、あ、岡山多いんだ、あ、マジで、あ、みんなでやってんの、そうです、あ、そうなんや、え、え、高校生、はい、あ、高校生、あ、高校生多いな、はい、はい、お願いします、じゃあ頑張ってね、頑張って、はい、どうも、はい、なんか、いいじゃないですか、でも結構、でも結構怖い感じだね、最初はね、最初は、こんにちは、こんにちは、もしもし、こんにちは、おお、あ、でもし、クレヨンしんちゃんやな、結構レベル高いですね、斉藤さん、やってたね、結構いろいろ高いですね、持ってられますね、スピちゃんもいけるっしょ、なんか、いやいやいや、僕は全然、え、君たちそういうしね、大丈夫、うるさいから君たち全員ね、やっぱね、いろいろいますね、はい、やっぱね、人がいる分、そんだけそうですね、いろんなね、この人足ろうかな、エロースに、人間関係のケアならエロースにお任せってことで、はい、あ、これですね、そうですね、ああいったメンタル弱る時にはやっぱこういうことやかもしれないね、ダメっすよ、ダメっすよ、いや、ね
ちは。斉藤さん、こんにちは。こんにちは。はじめまして。はじめまして。あ、おいくつですか？いきなりですけど。ごめんなさい。おいくつですか？19歳。もうじゃあ、はい、ごめんなさい。19で大丈夫ですか？9歳。あ、9歳、小学校。あ、そうなんだ。僕たち斉藤さん始めたばっかりなんですよ。あれですね、あの YouTube やってて、はい、で、斉藤さんってなんだと思って、さっき20分前ぐらいに始めさせてもらって、今、はい、で、うん、よく使ってるんですか？いや、私も、うん、1年前に始めました。へぇー。あ、そうなんだ。そうなんだ。やっぱじゃあ、みんな友達周りで流行ってる？いや、あんま流行ってない。あんま流行ってないんだ。でもだいぶ昔に流行って、最近 YouTuber がみんなやり始めて、多分そういう、うん、それでまた火がついてるのかな。なるほどね、はい。ちなみにどこの方ですか？東日本。東日本。あ、本当です。ですね、はい。そう、キリがないんで。こんにちは。もしもし。はじめまして。あ、はじめまして。こんにちは。こんにちは。こんにちは。どこの方ですか？埼玉。埼玉。あ、埼玉県。やっぱ関東の人多いですね。僕らは岡山なんですよ。結構ど田舎の町です。あ、そう。あ、よくわかってるわ。本当よくわかってらっしゃって嬉しいですね。嬉しいですね。で、今。あ、18。やっぱ若い人が多いんですね。っていうことは高校生っていうことで、ま、あ、そっか、みんなやっぱ高校生が、うん、やっぱ高校生の中では流行ってます？流行ってる。流行ってます？あ、そうなんだ。なんか、ね、なんか怖い人には気をつけてみたいなのが結構言われたんですけど、います？そんないますか、やっぱり。ああ、そうなんですか。確かにさっき出た男の子たちも最初は怖かったですからね。そっか。でも気をつけてくださいね。気をつけてね、なんか、まあ僕らが、うん。いやいや。というわけでね、また、はい、機会があれば。どこかで。何のチャンネル？スピチューブっていうのでやってるんですね。うん。もしよかったら見てください。はい、お願いします。じゃあまたね。はい、どうもありがとう。はい、バイバイ。はい、あらら、なんか結構なんか女の人多いっすね。うん、でやっぱり YouTube 結構いい宣伝になるっすよね。もうでももうしないっすわ。もうしないっ す、ね、もうしないっす。気にはないんで。あいつらすげえ YouTube やってるぞみたいな。まあね、とりあえず周りがね YouTuber が上げてんで、僕らも上げてみようかなということで。そうですね、よかったよかったですね。はい、というわけでね、お疲れ様でした。お疲れ様でした。あ、スミちゃんもこれタブレットこれあげるんで、家でこそこそやってください。斉藤さんやってください。斉藤さんだぞっつって。はい、ありがとうございます。そういうのからなんか出会い系に引っ張るやつとか。いるかもしれないですね。なんかそういうのがおるんかもしれないですね。ねえ、さっきも、ねえ、19、うん、29? からの9歳とかあったりとか。うん、ねえ、いろいろ。ある意味怖いですね。でも、みんな怖いですから、それは向こうもね、身分を隠しますから、ぜひ。やっぱあれですね、僕らも強気でいかないといけないかもしれないですね。うわーみたいな、したらやっぱ やばいやつらもビビって、はい、プルルンみたいな感じで思いますかね。いやでもそれよりはね、高校生たちが楽しく使っていける感じにしていきたいですけどね。そうですかね。斉藤さんね、やっぱそういった犯罪があるんでしょうね。若い人たちを狙った、ね、気をつけてください、皆さん。フラバンスピチューブ始めました。普通では上げられない動画、未編集の動画を主に上げてます。ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。この動画をいいと思ったらグッドボタン、悪いと思ってもグッドボタン、チャンネル登録もよろしく。